甘い甘いあんまあんま。はい、皆さんこんにちは、アルハウです。1月ですね。まあ新年会とかもう皆さん終えたと思いますけども、どうでしょうかね、よく飲み会の席とかで私ちょっとビールが苦手っていう、まあ、女の子は結構多いと思いますね。まあ、最近ちょっと男の子もちょっと私もちらほらいまして、まあ私の先輩でもう本当まあ、ビールが苦手っていう先輩がいらっしゃって、その方はワインとか梅酒とかそういうのをずっと飲まれてるんですよ、けどもビールがもうダメだって言われて、なんでビールがダメなのって話になった時に苦いからということらしくて、その方結構いろんなお酒飲むんですけども、もうビールだけはもう今まで飲んだことないっていう、もう40年近くもうビールは飲まなかったと。まあ、40年近くみたいに、20歳になってから、まあ、20年ぐらいもう、その方40歳なんでですね、もう0歳からお酒飲んでるわけないんで、まあ、20年近く、ビールがもうダメだっていう方に、だったらこういうの飲めるんじゃないかなって、私はこのお酒を、ビールを紹介しました。こちらになります。はい、ギンデマスベセディーゼという、ビールになります。こういうビールですね。なんか金のラベルに覆われてますね、で横たわったセクシーな女性が、まあ、目印の、ディンデマンスペシェディーゼ、私はこれディンデマンスピーチっていうもう略称して言ってるんですけども、なんでピーチっていうというと、こちらペシェディーゼっていうのがですね、こちらペシェディーゼ、まあ、フランス語で、桃という意味で、まあ、ピーチの、お酒ですね、そういうお酒です。こちらの成分を後ろ見てみましょう。正式名称リンデンマンスペシェディーゼ、で見えますかね、もうアルコール度数がすごく低いんですよ。 2.5%、 もう程よい気分みたいな、まあ、そういう本当 3% 以下のお酒です。でこの辺に、ピーチ果汁という、要するに、まあ、桃の、果汁が入った、まあ、ビールになりますね、まあ、日本の法律だと、これはビールなんで発泡酒の扱いになります、こちらも発泡酒と書いておりますね、こちらのリンデマンスピーチ、まあ、ベルギーのお酒ですね、まあ、すごく甘い、このお酒をその先輩に、飲んでもらったんですよ以前。もう本当ビールがもうダメだと、もう吐くほどもビールがダメ、もう嫌いだっていう人に、まあ、この、まあ、発泡酒なんですけど、こちらの、お酒をお出したところ、まあ、すごく気に入っていただいたみたいでして、飲めたというお酒になります。ちょっとじゃあ本日はこちらをいただいてみましょう。それでは、いただきます。こちらのラベルがですね、わかると思うんですけど、すごく開けにくいんですよね。この金のラベルに、覆われているので、こう、なかなかちょっと食い込みにくい作りになっております。よいしょ、開きました。でこちらちょっと今開いたんですけども、はい、こちら開いた、蓋になります。まあこういう風にですね、今からちょっと剥ぎますけど、こうビリビリって、要するに金のこのラベルが周りにまとついて、まあ、まとわりついてるんですよね。まとついてるじゃない。まとわりついてるんですよね。ですので、ちょっとこの金のラベルが、まあ、お酒の中に入らないように、ちょっと注意して、飲んだ方がいいと思いますね。もうこういうキャップもこういうふうに、もう、包まれてますね、ラベルに。この中でどうなってるんでしょうね。ちょっと見たことないんで、ちょっと見てみましょうか。ちょっとこれ、剥いでみます。剥げてきましたね。お、ちょっと今日初めて剥いだんですけど、今剥ぎました。こういうのが出てきますね。今剥いだのはこちらなんですけど、
リンデマンスのロゴが入ってますね。敵この中って私何にも、印刷してないかと思ったらちゃんと印刷してるんですね。ちょっとそれ、今日初めて知りました。いつもこれこの状態で捨ててしまうので、あ、ついた状態ですね、うん、こう見るとすごくおしゃれですね、うん、はい、それではこちらのリンデマンスをいただきたいと思います。こういう、あ、ラベルのこの金の、シールですかが中に入らないように気をつけてください。はい、次終わりました。こういうお酒すごいゴールドですね、うん、泡はちょっと少ないですね、うん、こういう、登ってくる泡もちょっと少ないような、まあ、けどすごく、透き通った、まあ、黄色に近いゴールドの、ビューですね、うん、それではいただきます。あすごい、うん、もう香りが桃ですね、これは、うん、完全に桃ですね、うん、あの今まで、何々っぽい、まあ、オレンジっぽいとか、うん、フルーティーっぽさとか、まあ、そんな言い方で、まあ、何の果物言ってるとかそんな言い方しますけど、ここではもう間違いなく桃の匂いですね、うん、じゃあいただきます。うわあ甘いあんま甘いですね、これは。うん、久しぶりに飲みましたけど甘い、うん、あー、おー、あんまあー、これは甘いな、うん、すごい甘いカクテルみたいな感じですね。もうビールの苦味とか、もうビールの喉越しが好きなんだ、生中をゴキゴキゴキって飲んでる人が声飲んだらうおーってくるでしょうねもうほんまうおー、今うおーって久しぶりに飲んだんですけど、こんな甘かったっけなって思いましたね、うん、で、これもうちょっと普通の瓶よりもやや小さいなと思って、あのですけど、その通りです。これ 250ml しかありません。ちょっとすごい小型な、あの、ビールですね、うん、まあ、発泡酒って言った方がいいですかね、うん、甘いな久しぶり飲んだけど甘いな、甘いな苦いお酒がダメだっていう人はこれがいいでしょうね、甘い、うん、お酒、フルーツの甘いお酒だったらこれがいいと思いますね。これ、うん、久しぶりに飲んだけど、これ一本飲むのは結構、普段ちょっとずっと、あの、うん、なるべくちょっと、もう最近ウイスキーとか、なんかな、うん、まあ薬草関係の酒ばかし飲んできたんで、もうこういうすごい甘いってものを飲んだのが久しぶりですね。女の子が好きそうな味ですね。ちょっとベリーっぽさとピーチっぽさが、あの、甘酸っぱい、うん、っていう味が好きな方は本当もうツボ的なお酒だと思いますね。度数も少ない、もう、まあ、2.5% 3% もないので、うん、あ、お酒弱いんだけどちょっと飲みたいなとか、そういう方も量も少ないのですごくおすすめだと思います。ただね、ちょっとさっき言ったように、このラベル、ちょっと周りの金のところだけちょっと注意して、まあ、異物混入しないように、気をつけて注いで、楽しんで飲めば、すごく美味しいお酒です。甘いなぁ。女の子好きそうだなぁ。甘酸っぱいっていう味が私に、まあ、ぶっちゃけ言うと苦手ですね。
甘いのか酸っぱいのか、よくグミで甘酸っぱい味とか、なんか甘酸っぱさの美味しさとか、もう甘いのか酸っぱいのかどっちかにしなさいって私は分かって思ってて、もう酸っぱい食べ物がちょっとまあそんなに得意じゃないので、こういう、私ちょっとオレンジ系がちょっと苦手なんですよね。これは甘いな。ディンデマスペシェディーゼ、正式名称ペシェディーゼ、ぜひ見かけてちょっと飲んでみても面白いと思いますね、ご視聴いただきありがとうございました。アルハウでした。またよろしくお願いします。どうも。